今月も値上げの波が止まりません。食品などを中心におよそ4600品目が値上がりしていますが、私たちにとって特に厳しいのが再値上げの商品です。短期間で繰り返される値上げは飲食店にも家計にもダメージを与えています。浜松市中区で45年続く自家製パスタ専門店スパ一世サダルダイです。もちもちの自家製生パスタとソースが人気の理由ですが、パスタに欠かせないオリーブオイルの去年7月以来となる再値上げに頭を悩ませます。どこかで上げ止まりがあるんじゃないかと思って、なんとか値上げしないで頑張ってはいるんですけど。オリーブオイルは干ばつなど生産国の天候などが影響し、主要メーカーの中には今月から 1.5 倍ほど値上げしたものも。これまでパスタを自ら作ることでコストを下げてきましたが、麺の原料となるセモリナ粉や卵も値上がりしているため、利益はどんどん縮小しているといいます。どこのタイミングでっていうのをずっと見計らってはいたんですけど、もうそろそろ値上げしたいなっていうのは正直な気持ちではあります。帝国データバンクによりますと、今月から値上げする商品は酒類・飲料を中心に4634品目となりました。いわゆる第3のビールは1年ぶりに、食卓には欠かせない一部のハムやソーセージは今年2度目、4月以来の再値上げとなるなど、近年は短期間で値上げが繰り返されることが増えているんです。値上げによる消費者の負担感を何とか減らし客を獲得しようと、店側の努力は続いています。こちらがお肉売り場になります。生鮮食品から日用雑貨まで、全てが取り揃うワンストップショッピングを目指して、日々取り組んでおります。こちらのドラッグストアが目指しているのはワンストップサービス。薬だけでなく日用品やあらゆる食材を並べることで、この店に来れば全てが揃う状態を作ろうとしています。桑原さんが入っている店舗に関しましては、毎月9日、19日、29日と肉の日を開催させていただいておりまして、それぞれの日に応じたお肉がお買い求めやすくなっております。目玉商品を設けて客の目を引くことで、他の商品も手に取ってもらうという戦略です。消費者側からすれば移動の手間を省き、ガソリン代は減るというメリットがあるといいます。もう一つ各社が力を入れているのがポイント還元です。こちらのドラッグストアでは自社ポイントと楽天ポイント、そして決済のポイントと、一度の買い物で最大3種類のポイントがたまります。例えば楽天ペイという口座決済を利用していただくと、キョリノのポイントカード、楽天のポイントカード、あと決済のタイミングで楽天ペイからポイントが付与されるっていう。値上がりしても食品や日用品はなかなか買い控えが難しいため、どの店に行くと自分が欲しいポイント還元があるかをちゃんと調べて買い物することが家計を助けることになりそうです。はい、このポイント還元についてあくまで一例ではありますが、ウエルシア薬局では原則 T ポイントまたは和音ポイントがたまります。そしてスーパーですとマックスバリュー東海で和音ポイント、そしてフードマーケットマムでは楽天ポイントがたまります。ご自身の生活圏と照らし合わせて自分にぴったりのポイントをうまく活用してみるのも一つの方法かもしれません。